レイ、限界を打ち破れ。甲子園を目指す佐久平十一高の野球部をご紹介します。この番組は株式会社マルシン製作所、有限会社大原工業の提供でお送りします。この時間は岩村田高校野球部をご紹介します。リミットブレイク、限界を打ち破れ。菊池博文です。今日は岩村田高校野球部に来ております。早速ですけれども、高橋義弘監督にお話を伺いたいと思いますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは今年のチームはどういったチームに仕上がっていますか？私自身、そのつかみどころないチームですね。春の大会ではその上田西にああいうような好ゲームができたり、また練習試合や脆いところがあったりね、何をやってくれるか分かんないチームですね。はい、春の大会はですね、上田西高校をですね、あとアウト2つまで追い込んだところまで行きましたけれども、今どういった練習を心がけているのか教えてください。やらされる練習じゃなくてやる練習、それを目指してやっています。はい、例えばそういったやらされるではなくやる練習というのは、選手の自主性に任せているというところも監督としてはあるということでしょうか？そうですね、最後は選手の判断で決まることですからね。こっちの指示よりもそれがちゃんとできるような、そういう野球ができればいいかと思ってます。最後、野球の神様がこう微笑んでくれるような、そう勝たせてもらえるような野球を、そういう生活をしようじゃないかということは話したりしたんですけどね。当たり前のことが当たり前にできるようにしなくちゃいけないですしね。あの大会の反省としても、そうどういうふうになるか分からなかったんですけどね、結局勝たせてもらえなかったっていうのは、どこかにやっぱり原因がある。ボールが正面に飛ぶか飛まないかの差だけで負けてしまったっていうところもありますしね。そういうところが、普段の生活にも普段の練習にも現れてくるんじゃないかなっていうことを、強く感じました。はい、で私たちも上田西高との試合はですね、中継もさせていただきましてですね、岩村高校のですね、粘り強い守りとですね、その勝負強い打撃がですね、本当にいいところで出たなというふうにね、印象をつけた試合だと思うんですけれども、やはり佐久平の野球ファンの皆さんはですね、岩村高校ですね、古豪と言われてますけれども、強い岩村高校の復活を待っていると思いますので、そのことについて一言何かありますか？はい、ここって言われてましたけど、全然もうこのところ県大会も行ってませんしね、夏の大会もなかなか上位に行くことができないもんですからね、なんとか行くには努力はしているつもりなんですけど、皆さんのご期待に添えたいと思ってるんですが。それではですね、監督がですね、数多くいる選手の中でですね、特に注目している、キーパーソンになるであろう選手というのは何人かいらっしゃいますか？キーパーソン全員です。全員ですか？続いて、キャプテンの大井明人選手にお話を聞きたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どのような、チーム状態に仕上がっているか教えてください。はい、この間の春の大会を終えまして、上田西高との試合をしまして、悔しい負け方をしたので、夏に向けて今頑張っている最中です。今年の岩村高校のですね、売りというかね、どういうチームカラーなのか教えていただければと思いますけれども、どうでしょうか？はい、去年の岩村高校と違って、今年は守備からピッチャーを盛り上げて、でその盛り上げたところを、バッティングに持っていけて、でわずかな点数でも守り抜いて勝つという野球をしています。夏の甲子園予選、もうすぐ開幕しますけれども、どんな試合を心がけたいですか？一試合一試合をしっかりと集中して、油断のないように、爪の甘さがないようにしっかりとした試合をしていきたいと思います。キャプテンとして、そしてチームの中心の選手として、1点でも多く、ワンアウトでも多く取れるように頑張っていきたいと思います。目標も教えてください。ベスト8以上です。大井キャプテンから見たこのチームのキーパーソン、もしいましたら教えてください。先頭バッターの島ですね。もう一人もしいたらお願いします。ベンチワークとして、中澤くんが。中澤くん、はい、やっぱり一番声が響くので、チームを盛り上げていってくれています。キーパーさんとして名前が挙がった、島良二君にお話を聞きたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。キャプテンからですね、キーパーさんとして名前が挙がったんですけれども、先頭打者としてですね、チームにね、勢いづける打撃を期待しているというふうに言っていたんですけれども、その点いかがでしょうか？いつも先頭が大事だと思ってるんで、ちゃんと打てるように心がけています。先頭打者としてどのようなことを心がけて打席に立っていますか？
単身はまずチームの流れ悪くしちゃうんで三振しないように、どんな形でも塁で出れるように頑張ってます。それでは2人目のキーパーソンとして名前が挙がった中澤光太君にお話を伺いたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。中澤君としては今の、まあ、今の練習状態としてはいかがでしょうか。あんまいいとか悪いとかこれから言ってきてられないんで、まあ、常に全力で頑張っていくと思います。キャプテンからは中澤君はしっかりとベンチからですね一番大きな声がね聞こえているということをね聞いたんですけれども、その点についていかがでしょうか。ありがとうございます。まあ、ベンチから、まあ、試合に出てないということで、まあ、ベンチから声を出すということなんですけど、チームで一丸となって、まあ、試合でプレーするということなんで、まあ、ベンチに入るのは20人なんですけど、まあ、その中で、まあ、一人一人ベンチでも仕事があると思うんで、まあ、自分では声が大きいと思うんで、その声を役立てて、まあ、大きい声でプレーしている選手に指示が出したらいいと思って、まあ、心がけてます。大きい声を、もしねチャンスがあったら打席に立ってポジションに立って中澤君のプレーを期待してますんで頑張ってください。ありがとうございます。中澤君の夏の予選の目標をお願いします。夏の目標は自分今13番をつけてるんで、まあ、レギュラーというじゃないんですけど、まあ、これから結果出して3番を取って試合に出たいです。あと、まあ、ゆくは県優勝を目指して頑張っていきたいと思います。頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。上村田高校、一生の思い出に残るような夏にしましょう。最高の大会にしましょう。頑張ってください。せーの、応援します。上村田高校、てっぺん取るぞ。イエーイ。転がる石、少しずつ日々にすり減って落ちてく。岩村田高校は1回戦13日の2時から松本あがたが丘高校と対戦します。エールを送りましょう。リミットブレイク、限界を打ち破れ。この番組は株式会社マルシン製作所、有限会社大原工業の提供でお送りしました。楽な方に逃げたく